皆さん、おはこんばんちは。ゆっくり霊夢です。マリサだぜ。前回は有馬記念まで終えましたね。ボルカニックたちが頑張っていたな。ジャパンカップと有馬記念は遅れを取ったわね。今回は春競馬まで進めます。今回はどんなドラマが待っているかな。年度表彰にも注目って感じだな。それでは本編スタート。お、この知らせは。まずはステークス RA 賞の表彰式に出席です。ということは誰かが選ばれたのか。生産者賞で私が選ばれたんだろうな。そんなんないぜ。クソが。さて行きましょうか。いやー緊張しますな。さあどの賞をもらえるのかな。ワクワク、ワクワク。キター最優秀4歳以上ボバ。ここはボルカニック。最優秀短距離馬はどうよ。ストーリア来ない。マジかよ。年度代表馬はどうだ。じらしますね。さあどうだ。ボルカニック。シャオラ。どんなもんじゃい。これで2年連続の年度代表馬ね。ストーリアは残念だったな。今年頑張りましょう。さて、オーナーランクが37になりました。頑張ってるね。スタッフも更新しました。あ、この BGM は。ダイジェストですね。待ってました。さあ飛ばしていくぜ。ワン、ツー。前方、ヨハン、追いすがる、俺のマニラ。4頭ほどが固まった状態。モクノブレ、並びそうだ。坂を登って、ヨハン、王族を振り切りにかかる。ヨハン、さらに差を広げにかかる。追い上げる、モクノブレ、ゴールドクロス。2頭が並んで合流。まずは先行争い。クールキャット突っ込んでくる。クールキャット粘っている。2番手アルミューテン。クールキャット先頭だ。2番手アルミューテン。坂を登ってクールキャット頑張っている。当然ベリザクラ迫ってくる。当然ベリザクラ先頭に並びかける。バインルージュ2頭が並んで合流。G3 ネギシステークス。ダート 1400m。 コンディションは良。スタートしました。フォーダッシュはコパノキッキン、アストラゴーニア。まず何が行きますか。5番コパノキッキン先頭を伺います。昭和モダン離れて追走。コパノキッキン粘っている。昭和モダン外から差を詰める。コパノキッキン粘っている。迫る昭和モダン。アストラゴーニア来るのか。コパノキッキンレッドルゼ、このまま押し切れるか。レッドルゼさらに差を広げる。キングズガードレッドルゼエース。リステンクロッカスステークス。芝 1400m。 コンディションは良。スタートしました。少しばらつきました。まずは先行争い。アンリミット突っ込んでくる。先頭はアンリミット。 10M オーロラ外から差を詰める。わずかに先頭はアンリミット。残り200を切った。 10M オーロラもらえるにかかる。 10M オーロラ接近してくる。強兵あっという間にかわした。ベリリア伸びる。強兵差し切って降臨といったダイジェストでした。ボロボロじゃねえか。すまんな。流れが悪い。ボルカニックに断ち切ってほしいところ。中山記念にします。パワー。マリサの晩御飯は茹でたブロッコリーに鶏胸肉ね。パワー。今年の指導戦、ここはものにしたいところだ。ストーリアは半球杯にします。去年と同じだな。今年の指導戦、ここはものにしたいところだ。アストラウォーリアは宮記念で行こうかな。ネギシから巻き返しに期待したいところだ。まずはボルカニックです。今年の指導戦、ここはものにしたいところだ。お前は NPC か。ここはグリグリだな。諸田で駆動。ここは先行としました。相手はダノンキングリーとマイネルラクリマだな。ダノンキングリーは戸先じゃないな。ここはコースタート。1番枠だからつまらないように頼むよ。前回みたいな大外回しも勘弁な。そこはケイタ戸先よ。さあスムーズに進路がありそうだ。いいぞこれ。さあ伸びてくるぞ。マイネルラクリマ離れて追走。クリールカイザー、マイネルラクリマを捉える。大外からダノンが来てます。左遷よ。さあここは大勢消したか。ボルカニック指導戦決めました。これで10勝100勝くらいしたか。ガバガバか。これで次も楽しみになったわね。次は宮記念か大阪杯か。果たして。
カズオもホッとしてるわね。さてお次はストーリアです。ここは人気していました。相手はステルビオだな。ミッキーアイルもしぶとそうね。こっちとラボ18やぞ。不利なんだよな。ここは先行にしました。馬券はミッキーステルの生まれんです。競馬10レース。G3 阪急杯。芝1400m。コンディションは良。さあここは何とも言えないスタート。いつものことです。まず何が行きますか。ここはミッキーは行かないのか。やらしいわね。ここは守りを切り裂けるか注目。12番パドトロは好位をキープ。パドトロはさあ最後の直線。わずかに先頭はアポロの神座。ストーリア来い。ミッキーアイル。ミッキーアイルかわして、どうしたストーリア。坂を登ってミッキーアイル頑張って。去年もこのレース負けてたっけ。悔しいです。本番勝てばいいのよ。本番勝てば勝てたらな。ミッキーアイル堂々と合輪。勝ったのは、そう14着ってなんだよ。プンスカプンスカすな。馬券美味しいです。手のひらぐるんぐるんなんよ。というわけでストーリアとアストラゴーリアを高松の宮記念に使います。準備はいいか。全力を出し切れよ。積み上げたものぶっ壊してへへっ。中身のあんこが出ちまったよ。久しぶりにこのネタ使ったわ。2頭の状態は万全です。さあここはどちらも一発ありそうな人気ですな。5番人気と6番人気ですね。ストーリアの方が人気かなって感じ。相手は阪急杯組にレッツゴードンキを加えた感じだな。相手に不足なし。馬券はどうする。久しぶりに3連単 DOX 買っちゃうぞ。自殺する気か。誰がうまいこと言えと。人気馬覚悟、行け親父。マークカードを生き生きと塗ってやがる。その姿は忍びん。あ、桶狭間のファンファーレ聞くの忘れた。売れないラノベみたいな言い方やめろ。群青のファンファーレならいいか。それアマゾンで2000のアニメなんだよ。スタートしました。さあスタート。お、うちのストーリアはやる気だ。アストラゴーリアもいい感じのスタート。さあダイアナちゃんを生かして攻撃だ。変換面倒くさがるな。さあ桶狭間の直線。桶狭間好きだな。ストーリア来てます。前はミッキーアイルだ。今回はしぶといぜミッキーさんよ。ははキモ。これはストーリアあるか。さあ捉えたぞストーリア。シャオラ、アストラゴーリアはダメだったか。ストーリア、シャオラ、忙しいやつだな。これは嬉しい勝利でした。阪急杯から見事な復活劇でしたな。そしてスプリンターズステークスに続いて短距離 G1 制覇。嬉しいやねー。高松の宮記念。勝利したのは昨年のスプリンターズステークスを制したストーリアでした。ストーリア、父は馬子、母はクイーンズストーリーという5歳の牡馬です。生産は名門マリサファーム。いつから名門と錯覚していた？ G1 は先ほどもお伝えしました通り昨年のスプリンターズステークス以来2勝目となりました。お電話口にはマリサファームの霊夢さんと電話が繋がっております。霊夢さん。はい、霊夢です。栄養ならいらないですよ。そうですか、ありがとうございます。いやーこれは嬉しい勝利でしたね。そうですね、嬉しいです。焦ってんじゃないよ。ストーリアの今後にも期待ですね。霊夢さん、最後に一言。チャンネル登録もお願いいたします。今回はここまでというとことですね。はい、そうですね。いつもコメントもありがとうございます。それでは皆様、ご視聴ありがとうございました。